ただし、接続空気例外1人でもいた場合はすぐ配送にしますので、勝手に配送ボタンを押さないでください。勝手に配送ボタンを押されたら、そこはミーに任ませまた、す。ゲーム上あれのす多ぎ分てる進行とわ。かにもよさるすと思がうんにです始めけたんど、でで、ね。まあ、そこは状ロマ況スターでなんで王ちゃん判思い断しまてくすだわ。さい。個人個人で。約束の先取りはなしでお願いします。何か質問ありますか？まあ、5番さん大丈夫ですよね。やりますよね。まあ、やるって言ってるんでやりましょう。はい。ごめんなさい、生の数わかる？ 9 人の。あ、それ言おうと思った。ごまさん、縄の数わかります？何ですか？ 9 人、9人村の縄の数と人外数を教えて。縄の数。何の数？ 9 人の縄の数。どういう意味ですか？簡単に言うと、9人村で何人処刑できる？処刑ってあれね、民意で投票ね。3人か4人ぐらい。まあ、いいじゃないですか。まあまあ、いいと思う。まあ、4人なんで正解は。いいまあ、合ってるんでいいじゃないですか。大丈夫でしょう。いいならいいならいいと思うけど、あの途中で投げ出さないでね、試合頼むね、そんだけ。じゃやりましょう、4番さん。接続切るとかやらなきゃいいんじゃね。釣られる、でも最後まで責任取ってさ、やって。釣られるまで。役職をお選びください。選択しない場合、余っている役職がランダムで振り分けられます。あなたの役職は、人狼です。狼、流そう、流そう、流そう、どうやって負けっかな、夜が更けました。人狼に気をつけ、人狼の方は、ください。どうも。はい。どうします？あ、任せま占すいしてみよ。ましょうか？はい、任せますよ。はい。あ、じゃあ、場面見て動いちゃいますね。はい。あー、お姉ちゃん。あ、疲れた。やろう。夜が昨夜は誰も死にませんでした。発言ターンに入ります。7番のプレイヤーが発言します。あ、おはようございます。まあ、村人陣営です。まあ、特に言うことは一番最初なんでないんですけど、まあ、進行論を話しますと、まあ、二人の多分対抗の占い師が出てくると思うんですが、まあ、その場合は巨人か人狼かわからないんで、まあ、グレランでいいと思います。まあ、また、一周目のちょっと内容がまあ薄いんですけど、まあ、一周目みんなの話を聞いて、二周目に、まあ、ちょっと話せたらいいかなと思います。8番のプレイヤーが発言します。うん、そうですね。うん、まあ、7番みたいな俺も、話せばいいんじゃないかと言いながら、一言で終わりたいなと思います。今日ね、占いから釣りましょう。うん。ギャンブルしましょう。うん。占い釣れば2分の1で釣れたらでかい。もうつまんないでしょ。霊の精査なんてもう。そもそもね、そんな機械的に釣っててもダメなんだからさ、占い精査しましょうよ。ヒリヒリする、痺れる戦いしましょう。うん。それだけですね。もう霊能はもうそのまま残して色見てもらったらいいんじゃないの。それで色だったらね、その片方釣ればいいし、黒だったらラッキーってことだよ。もうね、霊能から行きましょう。じゃなくて、占いから行きましょう。うん。バラないでしょ。もうね、みんなコロナウイルスみたいなもんだよ、それじゃ。うん。霊能から釣ってたコロナウイルスだよ。うん。新しいことをしなければコロナウイルス治らないって。うん。マスクばっかり打っててもコロナウイルス治らないからね。以上。9番のプレイヤーが発言します。はい、お願いします。占い師でした。5番さん、白出てます。把握お願いいたします。まあ、5番さんに関してはね、この後回ってから発言聞いてですけど、まあ、マックス強人かなというぐらいの感じですかね。はい。で、まあ、7番さんは、占い師がもう2人しか出ないかのような言い方をしてたのがちょっと気になったかな。2人の対抗の占いが出た場合みたいな。で、グレーランって言ってたから、盤面固まってないのにグレーから行くかどうかもわからないから、まあ、だから黒いっていうわけではないんですけども、まあ、7番さんに関しては2周目に、1周回って皆さんにしっかり振っていってほしいかなっていう
ぐらいの感じです。別に白いとも黒いともないけど、そこはちょっと気になっている。で8番さんに関しては、まあ、霊能がなんか太鼓で出た場合は、霊能から行くんじゃなくて、占いからって言ってたけど、占いから釣った場合って、占い結果が2日目落とせないし、それで村勝てるのかなっていうのが正直な意見ですかね。なんで、8番さんはそうだな、プレイヤー、うん、8番さんのプレイヤーのことを考えると、まあ、狼でもやるのかなっていうような印象はありますけど、ちょっと村だったら一緒に頑張って。1番のプレイヤーが発言します。はい。まあ、ナーバーさんに関しては、なんか、日曜になる前提での話だから、なんか盤面透けてんじゃないかなっていうふうに思ってます。でも、なんだろう、八幡さん、それはなんか、占いから行こうって、まあ、狼でするかなって思うんですけど、強人だったら、まあ、そうだな、まあ、まだ盤面も揃ってないから、そこはわかんないけど、まだ強人とか、うん、狼要素はないのかなっていうふうには思ってます、八幡さんに関しては。で、9番さんは、8番さんが狼要素があるって言ってたんだけど、どうなんだろうな。なんか、狼だったら自分から釣られに行くようなもんでしょ、ああいう感じの発言って、なんか、うん。そういうふうには見えなかったかなっていうふうには思ってるんですけど、まあ、7番さんの指摘は、まあ、真っ当だと思ってます。あと、前の人にどんどん触れていってほしいですね。はい。4番さんとキーさん、お願いします。2番のプレイヤーが発言します。おはようございます。使用します。霊媒師でした。はい、霊媒師です。大体これで来る方も確定。強人化が人狼なので、はい、その方を見ていただければかと思います。そうですね。じゃあ全員から今触れていきたいと思います。7番さんに関しては、2対抗2人占い師ってことで、3占い師ってありますよね。使用。うん、それもあるので、ちょっと7番さん、うん、それは違うかなって思って決めてるのかなと思いました。まだ、色落ちはしないですね。8番さんに関しては、もし8番さんが人狼もしくは狂人やったらめちゃくちゃにするって感じで言ったのか分からんけど、まあ、人柄ならわからない。人狼ならするのかな ?8 番さんはわからないですね。まだ8番さんもちょっとわからない。9番さん占い仕様で、5番さんに白だし、まだ対抗出てきてないので9番さん色落ち等とか、うん、色の付け方はできません。うん、1番さんに関しては僕と同じで、まあ僕のより先なんですけど、まあみんなに触れていたので、うん、色落ちもまだよくわからないですね。はい、以上です。うん、残りの人の話しっかり聞いて2周目考察していきたいと思います。以上です。3番のプレイヤーが発言します。はい、村人陣営でした。特に仕様ないです。9が5に白出しで2が霊媒師仕様を把握しました。そうですね、7番さんから、あ、普通ですか、聞こえますか、大丈夫ですかね。聞けてたら丸とか打ってると嬉しいんですけど、7番さんから、マジっすか、ちょっとタスク切ってきていいですか。じゃあ特に僕資料ないんでタスク切ってきていいですかね。すいません、2周目発言頑張ります。4番のプレイヤーが発言します。はい、おはようございます。占い師です。ランダム6白です。6白把握お願いします。6白です。6白。はい。まあ、とりあえず、例の一瞬目出てきてくれてるんで、いいでしょう。はい。まあ、とりあえず、なかなかグレーが面白い発言する人が多くて、面白いと思っています。はい。そもそも、9番さん、あなた、5番さんの白が出てるのに、5番さん、マックス強人 ではあると思います。いやいや、白しか出てんだから、マックス強人でしょ、どう考えても。はい。まあ、7番さんに関しては、一瞬目に関して、まあ、ほぼ色落ちなしですね。僕視点だと。なかなか面白いと思ってるのは8番さんね。はい、占いと言って、占いで黒が釣れたらいいけどって思うんで、だから8番さんは2周目で4級の精査をちゃんとしていただいて、その精査を話してくださいね。はい、それぐらいですね。まあ、とりあえず1番さん、いや、サボさんに関してはとりあえず発言聞けないんで、2周目聞けません。ごめんなさい。1番さんに関しても以上、ちなし、2周目頑張りましょう。以上です。5番のプレイヤーが発言します。はい、村人陣営特にしようとございません。9番さんが僕にしろ、4番さんが、4番さん占い師、ボロボロ、方向、込み込み、ありがとうございます。はい。7番さんの印象特に色違いございません。8番さんなんかちょっと、うん、なんてやろう。まあ、8番さん、まあ、2周目ちゃんと発言してくれたら嬉しいなって思います。はい。1番さんも特に色落ちなし、2番さんも色落ちなし、3番さんはまあ知らないって感じです。
で、Q4 の生産ですけど、なんだかちょっと、あれよ、4の占い好き。4の占い好き。ヤマさん、6白、ハークです。正直わかりません。グレー星座、していきたいと。6番のプレイヤーが発言します。はい。お願いします。村人陣営です。うん。まあ、占い師である4番さんが拾ってくれたんですけども、9番さんって、ちょっと若干ね、使命を追えない発言してるんですよ。5番さん、マックス強人かなって言ってるんですよ。うん、かなじゃなくて、白ぶささってんだから、あなた目線マックス強人でしょってちゃんと言い切らないと、そのちょっとした発言が、ほんと新占い師として、ちょっと追えるのかなっていうのは村目線なんで、まあ、9番さん死んだったら、ちょっと2周目頑張ってほしいなっていうところですね。はい。で、まあ、釣り位置に関してなんですけど、まあ、現状5番ですね。うん。ちょっとどこに深しくも触れてたんですけど、まあ、触れ方がちょっとわからないだけで、で、最後なんか、うん。まあ、最後まで色を落としてないなっていうことで、まあ、目立たなかったんで、もう5番かなって思ってます。ああ、ほうか、白崎か。ああ、そうだ、白崎だった。自分も把握漏れしてるんで、ちょっとやばいかも。ああ。まあ、2周目釣り位置上げるわ。うん。3番さんもあれな。7番のプレイヤーが発言します。皆さんに触れていただいた、まあ、2人、まあ、対抗が、まあ、2人の、まあ、占い師っていうのは、まあ、3人の場合も、まあ、あります。あ、ちょっと言い忘れてました、すいません。まあ、8番さんの、まあ、痺れる戦いがしたいっていうのも、まあ、分かりはするんですけど、まあ、占い師からローラーかけていくのはちょっと厳しいかなと思ってて、まあ、その発言に対してはちょっと引っかかりました。9番さんのマックス強人っていうのも引っかかったんで、まあ、僕はまあ4番さんが真かなとはちょっと思ってます。で、1番さんも結構前の人の話とかをまあしてくれたんで、結構印象はいいです、2番さんも。で、3番さんに関してはまあ話が聞けてなくて、4番さんも結構まあ考察が伸びていて、まあいい印象であって、5番さんに関してはちょっとあんまりわからなかったです。8番のプレイヤーが発言します。ああ、2、1、2番目なら占い師から釣ればいいじゃないですか。うん。9か4、怪しい方釣ったらいいじゃないですか。うん。みんなの決めたように。何でもいいんでしょっかね。うん、9番さんは可愛いんでね。俺が真のナイトだよ。5と1じゃない。心のナイトは俺ね。女子を守るのがね。人狼さんの女性プレイヤーを守るのがね。心のナイトね。プリンセスガードね。俺はね。人狼殺害の。俺は4番釣りしか飲めねえよ。うん。9番は俺は信じるぜ。俺が守らなきゃ誰が守るんだ。4釣りでいいよ、今日4釣りで。4級なら4番行こう。9番守ってやるぜ。俺は本当の心の騎士だからね。1と5じゃ違うからね。俺が守ってやるよ、9番。以上。9番のプレイヤーが発言します。はい、お願いします。2周目なんですけど、直近の8番さんなんですけど、まあ、発言精査ではなく、ちょっと、理由はあんまりよくわからないけど、なんか9を守ってくれるということなんで、わかんないですけど、それでまあ4番さんは普通に考えて狼で見てますね。あの位置まで出なかった、占い師が対抗で出なかったっていうので、強人であるとしたら、まあ5番さん騎士でも出てるけど、まあ強人戦もあるけれども、そのマックス強人っていう言葉に関して、だと思うとか、まあぐらいのその言い回しのことでめちゃめちゃ殴ってきた4番さんに関してはそれを9の黒要素でめちゃめちゃ上げてきて、で6番さんもほぼ便乗で、そのマックス強人でめちゃ殴ってきた点から、まあ4、6の囲いももしかしたらあるかもしれないし、4が強人で6の狼囲えてて普通に分かってるから、4の強人が分かってるから6番さんが便乗して乗ってきたっていう線もあるかなと思っている。で、4、6はそういう風に殴ってきたんだけども、1、2、3番さんに関しては、その私のその発言を全然拾ってないでしょ。ってことは、1、2、3の印象も4、6視点は悪くなるんじゃないのかなって思ったんで、そこを全然ね、触れてないのはおかしいと思うんですよね。はい。なんで、2番面なんで、私は5番さんが、どうなんだろうな、騎士で、パって、まあ出なくてよかったんですけどね、本当の新騎士だったら。全然出てほしくはなかったんだけれども、で、対抗で1番さんが出たから、この後のちょっと発言も聞きますけど、出方的に騎士で出るっていうよりかは、霊能で普通に強人だったら出るかなと思うので、
普通に4は狼で、騎士でどっちか狂人が出ててっていう線が硬いのかな。で、7番さんがもう4進で置いてるし、4が考察伸びてて、そのマックス狂人で殴ってきただけなのに、どの辺が考察伸びてたのかな。占い師からだったら絶対4からいってほしいです。1番のプレイヤーが発言します。はい。ということで、まあ僕、騎士なんですけど、はい。まあ5番さんは人外なんですけども、どうなんだろうね。どうなんだろうね。狂人では薄いのかなって思っちゃうのかな。これ視点でいけば。5番さんどうなんかな。4級に関しては新境なんじゃないかなって思っちゃうんだけどな。どうなんだろうな。でも9番3視点、その46か。いやまあ、8級はないかなっていうふうに思ったかな。なんか。でも8番さんって、どういった理由でなんか9番さん、女性だから守るみたいな。うん。心のナイトだからって言ってて。よくわかんないなと思った。わかるわけないじゃん。適当だから、ライン切りだから、4番の。4級精査ね。4番のライン切りだから。まあ、俺、新騎士なんで、4級精査だったら、まあ、4の方が新っぽいかなっていうふうに思ってるからな。じゃあ、クロス防衛なんで、そういった点から俺は4守りますね。5番さんは2番さん守ってくださいね。はい。っていう感じで。うん、まあ5番さん破綻するんで、はい、お願いします。2番のプレイヤーが発言します。8番さんに言いたいんですけど、まあ、人狼に男女かも関係ないんで、8番さん、うん、それないっすね。うん、ちょっと最初の1周目の話面白いなと思ったのに、ね、2周目ちょっと残念でしたね。期待しすぎたってとこもあるんですけどね。うん、4級だって、ライン切ってんだもん、ってことで、まあ、僕はもう新霊媒師なんですけど。万が一、9番残ったらやべえから、ライン切ってるだけだもん。いや、俺別に今日4級占い清掃でもいいよ、別に。うん。ってとこかな、5と6番は占い白先なんで、本当やったらここはグレーからじゃないの。3、7、8。色わからないグレーのとこからなのかなって僕は、まあ人狼にセオリーっていうのはないかなと思うけど、まあ基本的にはそこからかなとは僕は思っていますが、別に皆さん、占い精査でも僕はいいと思っています。どこを映るかはまだ言いません。もう今言いません。お願いします。3番のプレイヤーが発言します。すいません。1周目、2周目の発言大丈夫でしょうか。聞こえてたら丸とか打ってくれると嬉しいです。そうですね。4番さんの1周目の発言と、ちょっとまた、回線が悪くて8番さんの2周目の発言聞けてないです。1号が騎士で出てて、4級が占いで出てるっていうのでいいんでしょうか。で、2が霊媒師かな。あ、大丈夫です。ありがとうございます。そうですね。今日、どっから釣るかっていう話が結局僕も聞けてなくて、占い精査に関しては、9番さんの2周目の発言を僕は、まあ、結構、その村、でもそうか。まあ、9番さんの発言に関してはかなり、ちゃんと考察はできているのかなっていうふうに思いました。4番さんの2周目の、1周目の発言聞けてないので、正直何とも言えないです。精査、正直できないです。なんで、まあ、グレランから行くんだったら別に僕、スムラなんで僕から行ってもらっても大丈夫です。そうですね、1号に、関して5番さんの1周目の発言も途中からしか聞けないからな。マジで考察正直落とせないです。すいません、本当に。すいません。うん、どうなんだろう。考察に本当に落とせないな。6番さん、何言ってたっけ？ごめんなさい。次回します。すいません。まあ、今日占いから行くのかな？占いから行くんだったら今んとこ急のが僕は、まあ、発言聞いてないんですけど、Q の方がちょっと新っぽく見てます。以上です。4番のプレイヤーが発言します。はい、おはようございます。いや、3番さん、そこそこいい考察してますけど、僕釣ってくださいはダメっすね。はい。この場面って、3番視点で、例えばじゃあ Q が真に見える。じゃあ俺に対して何を思ってるんですか？
俺は何ですか、人狼ですか、狂人ですか。はい、この場面って騎士が対抗出るということは、おそらく騎士が人狼の旧狂人かなと思っている。旧って俺のことすごい人狼で見ようと思ってるから、9番視点で後方位置に打ってる俺って、9番視点でローにしか見えない、ローより狂人面も多少あると思うんだけどな。木村さんずっと俺のこと狂人で見ようと思って、旧狂人かなと思ってるから、騎士から冷たいなって俺思ったけど。だってどの道別に占い守んなくってよくて、騎士が、ね、どっちを騎士かつって、それに対して色を見て、その騎士が絶対に2号 A でしかないから。はい。どっちにしても騎士ローラーで終わりでしょ？一陣外釣れるし、って俺思ってるけど。はい。ね、八番さん。八番さん別に騎士から行けるよね、俺じゃなくて。はい。ただ9番さんと8占いましょうか、一緒に。統一占いしますか、8。この3番さんのこの発言がどうなのかなって思うけどね。はい。2番さん、ちなみにこれ占い師じゃなくて、急釣ってくださいね。はい。あ、なんなら1番さん俺守んなくていいよ。5番さんが2番守って、1番さん適当に守ってください。はい。それはなぜか理由説明しますね。はい。9黒が出た場合って俺が神確定するから、俺噛まれるから。はい。それでもし俺が噛まれなかったら、1番さんが次、クロスゴイで俺守ってくれればいいですから。だるい、9詰めます。9詰めよ、だるい。5番、まあ、勝つ気ねえからのプレイヤーが発言します。はい。まあ、まあ、次第行が1番さん。うん。まあ、人狼陣営ということで把握していただきたいと思います。もう騎士釣るんだったら、まあ、一番釣ってください。はい。僕が言ってからせ、あそこからね、なんか騎士っていうのはどうかなと思うんですよ。聞こえない？聞こえると思うんですよ。聞こえる？聞こえる？あ、OK、OK、OK。七番さん、助け入りいいですよ。はい、まあ、まあ、騎士つけ、騎士のローラーだったらもう、一番さんから釣ってください。騎士ローラーでも僕的にはありがた。うん。なんで、まあ、騎士ローラーする場合は、まあ、一番さんからお願いします。絶対的に。ですけど、まあ、グレーセーサーで、まあ、まあ、精査やめて、まあ、占い師のどっちか黒の話なんですけど、まあ、4が黒だった場合、46の囲い的には、うん、あるんかなって思って、まあ、9番さんが、まあ、人狼陣営だった場合は、8ってあり得るんかなって、思いました。まあ、騎士、まあ、どっちか釣るんだったら、まあ、1番さんから釣ってください。お願いします。以上です。6番のプレイヤーが発言します。はい、まあ、もう騎士ローラーでも、占いローラーでもどっちでもないと思うんですけど、自分は。普通にグレーから行きたいんですけどね。俺、7番から行きたいんですけど、個人的に。うん。仮に9番を釣ったとして、黒が出ても4番噛まれたら意味ないんですよね。で、何 ?9 番は ?4 と6が2人とも叩いてきたから、4、6あるんじゃないかって、いや、それ殴り方不当だなって思いましたね。うん。自分が、その若干の、ちょっと若干した失言をちょっと拾っただけなのに、俺しかも1、2がそれを拾ってないんで気になるっていうふうにも言ったし、ちょっと9番って死んだ、死めないなって思ってますね、やっぱり。これが、4番に、すり寄ってるふうに見えるんだったらもう仕方ないですね。でもこれは自分の意見なんで、全然便乗もしてないんで、自分は。まあ、そんな内心だったらどうぞ占ってください。その代わり白しか出ませんよ。グレーを占ったらどうですかって思ってますね。はい。51に関してはもう100クロスですね。見せ目のある方を釣って死んだったらどうするんですかって話なんで。もう俺は個人的に7から行きたいんだけどね。速攻占い決め打つんですかね。って思ってますけど。全プレイ。え？私が悪人ですって？悪い。もう怒りますよ。
4番のプレイヤーが発言します。おはようございます。2と5、はい、これ逆にですが、今これ霊能の人が1に行ってるんで、今日は1詰めますね。はい、1詰めます。はい、これは霊能の指示に従いましょう。この場面で、グレーの中で今のとこ、俺が急に入れてる。で、1と、俺4が急に入れてる。だと、俺に入れてるのが8と9。なんで、これって霊能の、霊能が決める権限なんで、今日は1釣りますね。はい。で、5番さん必ず2番守ってね。一の色を見させるのがあなたの仕事だから、決心して。はい。じゃ今日その進行で行きましょう。今日一釣りましょう。これはごめんね、一番さん。一番さんの芯もあるけど、これは二番さんが一に入れてるため、それにしましょう。進行でお願いします。一番のプレイヤーが発言します。はい。いや、二番さん噛まれますよ。本当に。まあ、仕方ないか。まあ、俺は何だろうな、やっぱ急視点でやっぱ46には見えんかったからな。普通に考えて6番さんがグレー行くって言って、8球にも見えんかったのな。4球だったら4の方が新味あると思うんですよね、発言的にも。普通に考えて、まあ俺釣りで、ああまあ守れないけどいっか。あ、いいですよ。はい。9番のプレイヤーが発言します。騎士から行くんですか。また視点4は確実人外で、まあ普通に狼で見てるから4から行ってほしいんですけど、その1番さんのその発言で引っかかったから、騎士に関しては私はうちの方が偽だと思っているけれども、人外の4番さんっていうのがその1から詰めるっていう進行を提示していることから、まあ、4、1っていうのは繋がってないと思いますね、普通に。だから1番さんはあって強人ですから、白しか出ないと思ってます。まあ、霊能、まあ、1がもし死んだった場合っていうのは霊能に紙が入るんですけども、でも絶対1番さんっていうのは絶対的に白しか出ないと思っている。で、気になった点っていうのは4級心境で見ているんだったら、あなた視点っていうのは5が狼になるわけでしょ、1視点で。で、5が黒落ちるっていう話になるんだけれども、だったら5番さんっていうのは、私がまあ強人とか、まあ、人狼で囲えてた場合に出るわけないでしょ、騎士で。どう考えても。5番さん黒ってありえないんですよね。普通に騎士であの場面で出るっていうのは絶対にない。だから1の方が怪しいと思っている。で、4番さんも旧強人で置いているのに、あ、もう時間ないわ。もう4番さん行ってほしいです、普通に。全プレイヤーの発言が終了しました。これから投票。え？私が悪人ですって？もう怒りますよ。投票が終了しました。追放されるプレイヤーは、1番、1番の遺言を発表してください。はい、まあ、俺視点では、まあ、5番さん、狼なんですけど、まあ、村目線でいけば、クロスゴーエした方が分かりやすいから、うん、提案したんだけど、まあ、騎士なら5から行ってほしいっていうことは、まあ、言う必要もないかなっていうふうに思ってるんですけど、なんで9番さんも霊が白しか出ないっていうふうに言うかなっていう、結構視点付けしてんなっていうふうに思ってるんだけどな。これは5番さん狼で見てるかな。4神9強で見てますね、僕は。はい。っていう感じですね。はい。以上です。夜が更けました。人狼の方。1、2世だよ。うん、任せます。オッケー、じゃあ、霊能買いますね。はい、いいですよ。はい。楽しんでやりましょう。はい。もう、狼でね、カスキがないとね、どっちでもいいんだよ、結果。狼でカスキがあるとね、相方にね、イライラしちゃうからね。夜が相方がミスったりするとね。
昨夜は誰も死にませんでした。発言ターンに入ります。3番のプレイヤーが発言します。はい、僕からですね。すいません。4番さんが三四郎、9番さんが七四郎、で、5番さんが二守りなんで、まあ、5番さん死んでいいのかな。で、あとは、じゃあ、四球。一四郎、あ、一四郎。あ、じゃあ、一強人。ってことは、9は5に白出して、4が6。僕目線は、じゃあ9が強人？あ、じゃあ9が人狼か。人狼、あそこで出るのかな、でも。人狼が、9が人狼で、まあ4もあるけど、9が人狼で、あと7、8?4 が死んだと9が人狼で7、8に1人。で、4が人狼だと、6、7、8に1人。あ、6、8か。どうなんでしょうね。マジでわかんないな。1日目の発言からすると僕は4番の方が若干死ぬのが高かったかな。1番さんが言ってたんですけど、9番、あ、でもそうか、1番強靭だもんな。でも、9番がその、9番の人がやっぱ盤面透けてるように見えるっていうのは僕もかなり感じました。なんで9の方が僕は今黒目かな。なんで今日は、9から行くのかな、僕は。ちょっとまあ、発言聞いて変えるかもしれないですけど、9から行くかもしれないです。4番のプレイヤーが発言します。おはようございます。今日は申し訳ないですが、5番つらしてください。はい、その理由において、俺が昨日言った進行っていうのは、2が1番を入れたいっていう 2の霊能としての仕事をさせるために入れました。で、5番さん今日2番守ったんでしょ？はい。そもそも、俺視点っていうのは、ね、1号にどっちか人狼が出ているって計算をしてる。なおさら俺は1を詰めて、5が2に対してグッジョブ分からんから。はい。で、1白結果出てる時点で、5が人狼の可能性は真もあるけど、俺はキシロラをするために1から手を出してるから。はい。だから2番さんって言ったんでしょ、1番に。はい。なんで今日5つぎますね。はい。で、現状に関しては俺だけど、おそらくこれ、7が人狼、7級狼狼だった場合の、人狼だった場合って、7が1に対していけるとは思ってないし、そもそも、多少なりとのグレー考察ってすると思ってる。あと7って初週で俺のことを新目で見てるんよね。俺に対して表誘導、その占い値にも入ってこない行動には見えんかったんだ、正直に。ってなると、じゃあ相方どこなのって言ったら、三四郎結果出てる時点で、俺っていうのは、8がろうか5がろうかのどっちかだと思ってますね。はい。8って初週から俺のことずっと叩いてるよね。新芽ない、新芽ないって。9が女の子だからって。いやいやいや、あれがついてればいいんか、8番って。まあちょっとね、ごめんね、メタコースちゃっちゃったけど。はい。今日5詰めるね。ごめんね、5番さん。5番のプレイヤーが発言します。まあ4番さんに質問なんですけど、僕、真の騎士なんですけど、だから、なんで9を押さねえの？なんでその遠回しにやんだの？それ、あの人狼人員がやることだと思うんですよ。俺、フォローしようねえんだけど、もう知らんわ。で、1が、だから2番さんが1しろって言ってんだから、1番さんは強人でしょ、これは。うん、なのに僕を釣る。うん、なんでだ、俺、ここはね、占い先生だと思うんだけど。ああ、なんでもこれね、おかしいんだよ。四番さんおかしいんですよ。僕目線四番さん黒なんですよ。一番さんが狂人で連れてるとしたら、まあ、四番さん人狼なんですよ。真の、あの騎士を残そうという気持ちはないんですか、四番さんは。それを思ったんですけど、僕的には。いや、もうこれはね、ちょっと、わかんないので、まあ、四番さん釣ってください。お願いします。6番。のプレイヤーが発言します。5番さんは率直に思ったのは、なんで4番がそんなに人外に置けるんですかっていうところなんですよね。俺も悪いけども、4番かばってるつもりないからね、ほんまに。あのね、俺が言ってるのは、5番さんがなんで4番も人狼で
人狼って言い切ったのかなって思ってますね。はい、5番、5番目線9番が多かったのはありますよ。うん。もしかして白もらってるからって、なんか、死んだなって思ってませんか ?9 番のこと。確かに5番さんの言う通り4番のローもありますよ。うん。現状わかんないんですよね。うん。でも、俺が反対するのは、4番さんの騎士の釣り切りですね。騎士ってもうクロスしたらよかったんですよ。でも、俺が一番釣った理由って、ああ、まあ仕方がないか。うん、じゃあ俺釣ってくれ、みたいな。真の騎士がそんなこと言うかと思って、真の騎士だったら、いや、釣るな、釣るな、やめろっていう風に言うんですよね。うん、俺しか守れねえから、5番が守れるわけないんだから、俺を残せみたいな。そういう強い発言がなかったので、1番を釣りましたね。うん。もう、これさ、悪いこと言うと、村負けるぞ、ほんと。ちゃんと進行しねえと、マジで、やべえぞ。はい。7番のプレイヤーが発言します。ありがとうございます。一通り聞かせてもらって、まあ、キューバーさんに真っ白出しもらったっていうことなんですけど、まあ、僕はまあ、それに関しては、まあ、僕、村人陣営で真っ白なんですけど、まあ、僕は4番さんは、まあ、死んで見てるんで、まあ、9番さん、5番さんラインが結構、まあ、怪しいかなと思ってて、まあ、5番さんがなぜ4番さんにそんなにこだわって殺したいのかわからないし、4番さんは、まあ、騎士ローラーするって言ってたんで、まあ、最初からそれ言ってたんで、まあ、それでいいと思うんで、まあ、5番さんを、まあ、今日は釣っていいと思います。8番のプレイヤーが発言します。うん。9番、可愛いからさ、残して裏直せたらいいんだよ。9番が万が一ね、足黒出したらね、ヒロちゃんもね、怒り浸透で9番入れるけどね、まだわかんねえからね、また俺ね、9-4 の精査でね、9番守りたいからね、5番行くわ。そこわかんねえし、進化どっちかわかんねえし、神なしかもしんないし、それとも何、9-4の精査すんの、もういいんじゃない後手、とりあえずは。で、裏もせりゃいいんだよ。こんなしゃ簡単でしょ。そして、黒を見つけてもらう。勝つ。もう、答えは決まってる。よし。5ね。うん。しょうがねえじゃん。うん。9も残したい。うん。このまま9釣らせたくないね。俺の看護はね、耐えてると思う。9守りたいね。直感。俺信じるぜ。以上。9番。のプレイヤーが発言します。はい、お願いします。うん、これで8番さんが狼だったらちょっともうどうしようかなっていうレベルなんですけど、うん、まあ1番さん普通に強靭で5が真の騎士だと思ってますよ、私はね。だからローラーは、うん、まあワンチャン5番さんが強靭でそれやってるんだったらちょっと上手いなと思ってるけども。うん、4番さんがその言ってた9が強靭で5がローってずっと、まあ、最終的にもそれをちょっとね、主張してるんだけれども、だその場合って囲い手で出るわけないんですって騎士で本当に。だからその視点おかしいし、1番さんも一緒 のこと言ってるから、ね、4進9強で指定してる、してるとか言って、してるわけないからって感じで、1番さんがその、なんか釣り飲めるみたいなね、その6番さんがそこ拾ってたけれども、真の騎士としては出る発言じゃないような発言をしてるところから、普通に1番さんっていうのは狼より強靭面の方が高いんですよ、どう考えても。うん。で、7番さんを占った理由についてなんですけど、まあ最初から言ってるけれども、7番さんには私はがっつり触れてたし、4進って言って結構はっきり言ってたから、で、まあ進行論がちょっとおかしかったのはまあ置いといて、なんか4の考察が伸びてるから4が進みたいなね、その置き方がめっちゃ違和感を感じたから7番さん占ったけど白でしたってところでね、黒は当てれなかった。で、4番さんに関してはね、3番さんにほぼほぼ触れてないですよね。初日触れてないにもかかわらず3番さん占った。で、3番さんはスって言って、スって言ってたんですよね。で、なんか最初は、9が考察できてるから9進って言って、今日になっては9が人狼とか言い出して、で、9が盤面透けてるとか言い出したんで、普通に4、3ラインが全然見えますね。だから4が、3を囲ってるんじゃないかなという戦略で、6番さんは結構いい考察してたかなと思うんだけど、まあ普通に。うん、4、6の囲いよりかは4、3で見てるかな。4、3の 1強陣。2番。のプレイヤーが発言します。そうですね、僕が1番さん入れた理由は、まあ、1周目と2周目比べて2周目の発言が伸びてなかった、うん、
騎士対抗騎士からの発言を伸びてなかったから僕は1番さんに入れました。僕も5番さん新目で見てるんで、強人ではないと思うんで僕は。うん、9番さんとほぼほぼ同じ意見になるんで、僕は5番さん釣らなくていいんじゃないの。で、6番さんが1番さん、僕釣っていいって言ってたけど、それ1番さんじゃないよ、多分。3番さんじゃない ?3 番さんの2周目じゃない ?3 番さん2周目で僕釣っていいって言ってたの。僕を釣っていいって言ってたのは3番さんだと思う。それは多分6番さんの聞き間違いじゃない。なので、まあ、ここで色落ち、占い方白出されてない8番さんだけですよね。8番さんでいいんじゃないですか、僕は。8番さんの発言聞いてたけど、うん、伸びてないし、よくわからない。うん。うん。うん、率直に、気持ち悪いって思った。だから、8番でいいんじゃないの。あと喋ることは何あるかな。4番さんに聞きたいのは、なんで5番釣るのがいいのか。うん。メリット。うん。現にグッジョブじゃないや。グッジョブや。まあ、まあ、噛まなかったってのもあるかもしれない。俺はもう、釣られでもどっちでもいいや。ここで噛まへんのはあるのかな。うん、ちょっとメリットを聞きたいですね。以上です。全プレイヤーだからさ、すべてにおいて、ゴテゴテなんだよ。これから別に占いするのよかっただし、俺に仕事せって話だし、もうめっちゃ言うと、まあいいわ。うん、釣られでも特にないわ。早く終わればいいんじゃない?オカミだし、怒ることもないし。2番が冴えてたでいいんじゃない?8番のプレイヤーが発言します。あのさ、俺占ってもらえばいいじゃん。うん、4級に。うん、占えばいい話なのに意味わかんないんだけど。だったら占い精査しろって話なんだけど、いうか、真かもしれないから、1号釣った方がいいって言ってるだけの話なのに、何かそれ間違ってんの?それだけなんだけど、もう礼儀事ないんだけど、もう使えるだわ、これ。うん。2番の感情的に動いてるっていうのは感情じゃ、動いちゃダメだろ。感情で動くよ。4級精査して、どっちか釣り切ればいいのに。それもできない例のがいて、わけわかんないことやってるからね。1号釣り切ったら完全に1人外釣れるでしょ。その後4級の占い結果を見るってことができるのに。何考えてんだろう。もう疲れるわ。子が死んだったら子噛まれんじゃないの。もう疲れるわ。神なしってこともあるってことも忘れてるようであらね。俺もう疲れるわ。もうね。2番はもうね。どうしようもないってことが分かったからね。もう5番つって。以上。5番のプレイヤーが発言します。8番さんね。ちょっと。手先だけ強いね。どうする?もう。もう今日4つってほしかったんだけどね。まあね、八幡さんがあんなこと言うのにね。八幡さんが黒だった場合、まあ今日もね、まあ二番さん守るんですけど。もうこれね、もう八幡さん釣るしかないもん。これ決戦投票になってるし、本当は4釣りたかったけど、八幡さん釣ってください、ほんまに。真の騎士を、なんで釣るんですかって思うんですけど、僕的には。僕目線もおかしいんですよ。4番さんっていうのはね。うん。まあ、と言っても、まあ、決戦投票なんで、八幡さん釣ってください。お願いします。全プレイヤーの発言が終了しました。これから投票に移ります。俺はもうどっちでもいいわ。もう疲れたわ。俺に白出さねえからこうなるだけの話だし、ゴテゴテだし、話してるのこうするって言ってるし、わかるんだけどさ。め、マジかよ。マジ。投票が終了しました。追放されるプレイヤーは、何も力抜けてたんだけど。の遺言を発表してください。もう知らんで、もう、ほんまに。うん、だって2カメはいいし。マジで。で、4が俺に白出せばいいし。9は俺なんかがないわけだし。本当に、俺絶対死んで出るから。本当に。はぁ、もうほんま。なんで9番さんもね、なんで8番さんに言えないの、もうなんで。こんなに LINE 聞いてたら。もう、なんで死んで楽しむしかねえだろ、こっちは狼楽しくねえからさ。冗談を振り、冗談をやってやる。勝つ。本当に。冗談やって勝つ。2番みたいにマジにやって勝ってもすまんねえだろ。これね、別にね、9番悪い気してないんだから、セクハラにも何も回答しないしね。夜がむしろ楽しんでね。出会い中?俺出会い中ってヒロさんはね、
女性にあまり任せまーす。うん、2番でいいよ。適当にやろう、適当に。いや、もう俺もう終わったの、ね、終わったの思った。これちょっと、ね、5番釣りはないだろ、普通の村。普通、グッジョブだろう。やばいよね。うん、5釣りはないよ。俺釣りでよかったよ。普通の村だな。昨夜は1名の方が亡くなりました。3番のプレイヤーが発言します。あ、8番さん占いの流れじゃなかったんですかね。まあいいや。4番さんが7白で9番さんが6白で6、7は四角白ってことは8黒か。北斗線はじゃあ8からでいいんじゃないでしょうか。あとは9、4の精査。そっか。9、4、どっちだろうな。わかんないな。確かに4番さんが、その、どうしても、あ、騎士を騎士わかんないとはいえ、でも、あそこで騎士を釣りに行く理由は正直僕もわかんなかったですね。最後5番さん入れてしまいましたけど。まあ、とりあえず僕目線は8黒隠したんで、8から行きたいですけど。どうでしょうか。8、今日は多分今んとこ8入れます。4番のプレイヤーが発言します。はい、おはようございます。もう一回説明するね。なんで占ってくれねえの。もう何やってんの。昨日さ、もう占わねえんだもん。いつまで経っても昨日どうやって数のよ。1を釣った時に言ってたことってみんな覚えてる。9って5が白出てるのに、なんでこう斜め上な占いが白出ると思います。まあ、勝てんなら勝手にやっても、勝てんだろうから勝手にやっても、どっちでもいいわ。そもそも。わかる？だから俺はその発言を聞いて、あれ待てよ、これこいつ強人かなって思ったんよね。はい。だから、1を詰めて、1白結果で、5が2を守ったって、主張、ね、主張している。プラスアルファ5ってまた2を守るんですよ。これ連続合意できないからね。そもそも。二番さんは5の芯を決め打つって言ったけど、村志向で1が白出てる段階で、5がもし人狼だった場合って、わかる？縄入らないんだよ、ずっと。だから俺は2が1を言ってくれたからこそ、俺は本当は占い詰めた、9詰めたかった、普通に。9の色見たかったから、1は。だって9が白結果出た場合って、1号にどっちか人狼がいるんでしょ。はい。だから私はちゃんと指定しましたよ。1を釣って、必ず5を釣りましょうって、私は言いましたよ。なんで俺は騎士が人狼出てるっていう計算をしてますよ。旧狂人の1号に人狼が出てるって言ってるから騎士から詰めてるんですよ。はい。ルールは必ず完成しますよ。グッジョブ出たからそんなの関係ないから。はい。人狼でもグッジョブっていう偽装グッジョブするからね。はい。そういうことです。今日8詰めます。6番のプレイヤーが発言します。何や、9番に関してはなんで3番売らなかったんだろうね。うん、かっこいいとか気にならなかったですかね。うん。俺占いが本当にわかんないんですよね。うん。いや、そんなに黒かったかな、俺も。言ってることは全くだと思ったんだけどな。うん。はい。8と3のランクか。まだゲージ8番の意見も聞いてないからな。でも9番が2世だった場合ってあんだけ俺を叩いてるから、黒出した方が強いんじゃないかと思ってるんで、若干9番真なのかなって思ってますね。うん。まあ俺の評価欲しいんだろうけど、どうなのかな。でもあんだけ叩いてたから、黒出しにくかったのかなっていう線もあるけど、でも4番の思考も途中で分かんなくなったなぁ。なんか斜め上なんだもん、全部。シンプルに俺を囲って、あの、9釣り押せばいいだけのことだろ。なんでこんな難しく難しくやんだろう。勝てんならまあいいんだけどさ、勝手にして。みんながみんなも。結局斜め上すぎて怪しまれるっていう。疲れるわ、5番釣りとか合わせるのが。今度なんだよ、3番釣り。疲れるわ、マジで。3、8か。まあ発言聞いて決めるわ。7番
のプレイヤーが発言します。おはようございます。僕のちょっと推理、まあちょっと頭の片隅にね、もう置いといてほしいんですけど、まあ僕9-5のラインがまあ怪しいと思ってて、まあ、5が真の騎士と言ってたんですけど、2をずっと守ってるってまあ言ってたんですけど、それは人狼からしたら、まあ、5が人狼で別に守らなくても人狼は夜に殺さないっていう選択肢もできるんです。まあそれで2を殺させなくて、で5が自分が守ったって言えば、まあそれでまあ5の真の騎士っていう口実はまあ成り立つと思うんですよね。まあそれに9番さんがまあ僕を前のまあ2日目に占って、まあそれがまあ疑わしくて、4番さんが僕を占ったと思ってるんで、まあ4番さんは9番さんがもう確実に黒だと思ってるから、多分4番さんが僕を占ってくれたんだと思うんですけど、まあその点で、まあ僕は4さんがまあ死んだと思ってて、もう5番さんと9番さんのラインで僕はもう完全に見てます。まあ今日は8釣ります。8番のプレイヤーが発言します。うん。あのさ、4球行ったらいいじゃん。そしたらもう、俺は4行くけどさ、あのね、3番行けば PP ないんだよ、確実に。3番行ってほしいんだけどね。村なのか3番。普通村だったらさ、5番のロー追うんだよ。5番か3番がローなんだよ。なんで俺だけがローなの？ほんと村なのか人外なのかわかんないんだけど、5番が神無ししてたらローの可能性あるんだけど、54か59かわかんないけどね。うん。それか3番だったらもう4だろうね、普通に考えて。うん。しかないんだけど。うん。3番に9ってありないよね。3番だったら4。5番だったら5、4か5、9って普通そういう風に言えるはずなんだけど。もうね、占い精査してほしいところももうあれだけどね。まあ3行けば PP はないんだけど。うん、何をやってんだろうって感じなんだけど、俺。本当に。どうすんのこれ、もう。3行けば、まあ、明日は迎えられるよ。9番のプレイヤーが発言します。はい、お願いします。これもう間違えたら PP ですね。確実に。で、7番さんのその考察間違ってる。号泣ラインは絶対ない。100% ない。で、それにもし号泣ラインで7番さんを追うんだったら、もう5で1陣で落ちてるっていう主張でしょ、7番さん。だったら9行く必要ないでしょ、どう考えても。だって4がね、どうだと思ってるから、普通に。ローで、ごめんなさいね、6番さん占っちゃった。まあ、6番さんの、4、6、8で、5の騎士を、ついに行こうとしてたから、私は5が新基地でも置いてたから、残したかったんだけど、ちょっともう、釣りが入らなそうな感じだったから、もうしょうがないから票変えましたっていう感じですかね。うん、だから5に入れました。まあ、ワンチャンあって5番さん強陣あるかなと思って、まあ発言的には5の方が真だと思ってるけどね。だからまあ1陣が落とすっていう確実にということで5番さんに入れた。なのに、5級ラインで見るってどう考えてもやめてほしい7番さん。はい。5番さんが釣られそうな流れで5級ローローだった場合って、普通にそこで票入れるわけないでしょって言ったところなんですけど、で、6番さんもね、ちょっとね、まあ、その票のこともあったし、まあ、白、黒出るかなと思ったけど、白出たから、まあ、一緒に村で頑張ってほしいかなっていうふうに思ってるかな。6番さん結構発言伸びるので、皆さんね、まあ、3番さんがないばよかったなって思ってる、本当に。4、3、ロール、1強陣で提出したから3の方が臭いかなと思ったけど、ちょっと3番さんの今日の発言聞けてないんですよね。ごめんなさい。ちょっと接続切れちゃって1回落ちてたんで。聞けてないんですけど、8と3どっちかなって思ってるかな。だから本当にこれ PP 起こっちゃうから、4番さんから行って占いさせてほしいですね。はい。絶対明日説得させます。4番さん行って、3、8占って、もう確実にわかります。はい。4番さん行ってください。全プレイヤーの。若者よ。そう簡単に結論を急ぐな。どっちでもいいや。で、俺が何 ?9 番の4をすりゃいいのね。9番にすりよってね。4番シュート、4番とのライン消せばいいのね。疲れだわ、もう。めんどくせえ周りくで試合してよ。何やってんの、4番。もうだからこうなんじゃん。しました何やってんの、もう。マジで。何やってんの、マジで。はい、おはようございます。あのさ、そもそも言うけど、なんで、八本さんも、
占い師行かないの？占い師に行ってくれよ。この場面ってさ、例えば発言がおかしいんだよ。もう5番行くわ、占い師に行かねえわ。もう何言ってんだろうっていう、そういうテクニック使おうとして、シンプルにこれを囲えばいいのに。もうわけわかんねえんだけど、もうよ。もうやる気ねえから自爆すっから、もう。急感じ自爆するわ。これだけど、俺これ多分、今日、俺死ぬらないしね。はい。三白、六白、七白。だから俺視点って、俺は旧強人だと思ってるから、八を詰めることによって、人が一は確実釣れるかなと思ったから、八投票し、八を入れるって言っただけなんだけど。だって旧戦でも八郎あるでしょ。なんか三が人狼みたいなこと言うけど。四三ロロなんか存在しないからね。そもそも。六七技に伝えとくけど。みんな覚えてんのかな？俺が1詰めたのって、キシロロを貫通するためにやったんだけど、7回考えてるのは合ってるからね。はい、ゴガローだったら 100% 縄届かないよ。100% 噛んでこないから、人狼。なんで急なあの発言で9が死んと思ったの ?6 番。大丈夫？もうめんどくせえから9進化で3と戦うわ。強人かまびてしまえ。夜が更けました。もうなんだろう、この人。もう、マジで、もうなんでこんな斜め上なんだろう、全部。俺か、怖えよ。何俺のやってテクニック使おうとして、なんか曲げんだよ、これを。怪しまれる行動ばっかり、斜め上ばっかりやって。伸ばしてるようにしか見えねえから、もう6と7が怪しむんで出るだけだよ。もうめんどくせえから、もう、6と7に決めてもらうわ。もう、自爆するわ。6、7が折れてたら自爆するわ。もうめんどくせえから。うん、以上。もう最後の最後で負けんのマジ勘弁だよ。何やってんだよ、この人。もう。あ、待ってこねえな。昨夜は1名の方が亡くなりました。9番、3番のプレイヤーが発言します。あ、じゃあ8番さん行ったら終わりかな。え、なんで9番がかま、僕目線は8つ。8つったら終わりですね。ってことは4がじゃあ強靭だったってこと？ 9 が噛まれたってことは。まあでも6、7番さん白角なんで僕目線は8つって終わりかな。8釣りたいです。以上です。6番のプレイヤーが発言します。はい。サンバさん、それだけですかね？なんだろう、8番の黒要素も拾わず、なんか、俺と7番が白角だから、私目線は8番が狼。じゃあ黒要素もちょっと拾ってよって思った。確かにサンバさん目線は8番が黒、確定黒だから、確かに黒要素は拾わなくてもいいんだけどよ。それだけだったらちょっと厳しいかなと思ってるんだけどな。なんで、3?でも、はっきり言って、4番って3番に白出してるでしょ。90% の確率で俺も、なんか、囲ってるとしか思えないんだよね。俺、囲ってると思うから3番行きたいんだけど。ダメかな？どうだろう？いやもう俺勝負決めるわ。6番行こうか。7番のプレイヤーが発言します。まあ、3番さんのちょっとまあ発言が薄すぎて、まあ何も読めないんですけど、8番さんの話も聞いてから、まあ3か8で投票します。8番さん頑張ってね。8番のプレイヤーが発言します。はい。3、4、3、5。もう3、4だと思う。5、1が新居。この方がグッジョブ起こったってことであれば5が真になるんじゃないかな。
もう9番が噛まれた時点でもう噛むしかなかったんでしょ。3番さん占われるから。あのね、悪いんだけどね、8485どう繋がるのか教えてくれ。それも言えないんでしょ。言えるわけないもんね。4番から俺押されてたんだけど、48でどうなってんの、58で、あ、やり合ってたけど、俺の相方どこいんの、もう9と8がなんかこんなわざわざやってんの。4の芯噛んだら89だったら、6、7噛めば勝ちだよね、3でも。うん、俺の相方どこいんの、9と4と5。3番さんは 4も5もある、まあ4でしょ。囲ってるんでしょ。そういうことだね。ちゃんと話ができてない、精査ができてないってことをちゃんと分かってほしいなと思ってる。俺の相方はどこにもいない。3番さん、捨ててください。以上です。全プレイヤーの若者よ、そう簡単に結論を急ぐな。8番のプレイヤーが発言します。うん、どっちな、え、な、これ以上も俺言う必要はあったのかな。どっちが入れてんの。もう俺7番説得できないよ、もうこれ知らんわ。7番は何、ど、誰だと思ってんの。89だと思ってんの、84だと思ってんの、85だと思ってんの。ああ、そういうことか。ああ、いや俺もまあなんとか話すけど、まあ、89だったらどこが噛めば勝ちだよね。わざわざこんなことしないよねっていう。84だったらもう4番俺押してるんだけど、両占い師から、あ、両占い師っていうか4から押されてる俺がどうやって、狼になるのっていう。で、58で、これで、やり合ってたんだけど、もう俺の相方どこにいるのかっていうのをちゃんと精査してことができないんでしょ、3番。で、相方いないんだから。3、4、3、5しかもう多分ないと思う。9神が怒ってる時点で9が死ん。だから6、7がファインプレイしたと思う、4番に行って。で、おそらく4が3囲ったから3、4の線がもう濃厚だと思う。3番捨ててください。3番のプレイヤーが発言します。正直相方に関してはマジでわかんないです。いやもう初日でマジでその発言聞きづらくて、僕、なんか考察しようがなくなってしまってっていうのもあったんですけど、そうだな。いやー、俺が残っちゃったからな。でも。いやもう、僕目線、相方があるとすれば、9と、だから9、8? なのかな。だって4番が、いやもう、すいません、9人から僕初めてやるんで、ライン、どこにあるか。いやもう8、わかんない、マジで。9もな、4も別にどっちもあるんじゃないですかね。正直と、まあ4、9、4、8の方が、あ、じゃあ9、8の方が僕はあると思いますけど。9、8。全プレイヤーの発言が終了しました。これで俺負けたらもう俺知らねえ。もうどっちでもいいよ。負けでももう頑張ったからいいよね。もう疲れたわ、もう俺。これで俺イーブンでもまだこれやれば面白いから。誰も噛まねえわ。面白いから。ほんとこうなってるよ。噛まねえよ、俺も。粘るよ。夜が更けました。人狼に気をつけ、人狼の、行ってください。もう疲れんだけどよ。もう疲れたわ。マジで疲れるわ。もう、ほんと。本当にさ、だから8に白で打てばいいだけのことだったのに、なんでこんな周りくどしちゃいなってんだ。もう自爆したい気持ちなんだけど。だるいんだけど、本当に。夜が、昨夜は誰も死にませんでした。発言ターンに入ります。7番。のプレイヤーが発言します。誰も殺さないことはまあ分かってたんですけど、8番さんでしょ。いやもう僕分かってますよ。はい、もうそれしか言うことないです。まあ6番さんも、じゃあ8番さんにも入れてください。もうこれ以上言わないんで、もう8番さんなんで、6番さん。8番
のプレイヤーが発言します。あのさ、7番ってちゃんと考えてる？ 8-9 はまずないよね。3番8-9って言ってんだよ。8-9だったらもう PP でしょ。3番でも6番でも7番でも噛めばいいんでしょ。4-8だったら 4番が俺押してるんだよ。俺釣りにかかってんのに狼なわけないでしょ。5-8もないでしょ。もう5-8回りだけやり合ってて俺5番に入れてんだよ。これで俺を狼と見る人がいたら負けるよ、もう。もう俺知らねえば勝手にしてよ、もう。真面目にやっている人を釣りにかかるような村がいたら勝てません。常識で考えて、4、5、9、相方がいないって言ってるにもかかわらず。3番が変な初心者メタ使ってそういうに勝とうとするならもう勝手にして。うん。もうこれ敗走にしてほしいレベルだわ。ほんと、あきれだ。もうちゃんと精査しない人がいて、勝てるわけねえだろ。あのさ、釣り逃れで白っぽく見せるために言う人いるでしょうよ。何言ってんだろう、もうこれ。もう疲れだわ。釣られると思って言う人だっているでしょう。もう俺もう疲れたんだけど、この人。もう勝手にして、もう。いや、もう疲れだよ、もう本当に。あのね、釣り逃れで言う人だっていると思うんだけど、もう説明する必要がある。もう説明したくねえから、もういいよ、勝手にして。うん。3番のプレイヤーが発言します。そうですね。ちょっと僕も足りない頭で考えました。そうですね、98はないですね。もう八番さんが言った通り。84ですね、だから。で、あとは、まあ、高1のどっちかに1人いるっていうことなんですが、まあ、考えたところでも変わんないんだよな。48があって、あと高1のどっちか。多分5が死んだったのかな。で、結局釣りに行ったっていうことなのかな。まあ、それ以上言えることがあるのかな。いや、もう本当に別に僕が長引かせたくないんで、早く今日決めてほしいんですけどね、6番さん、7番さんには。で、4番が僕に白出ししてるか、まあそうですね、確かに。なんで、8番さん目線4、3しかない。別に僕目線も4、8しかないんで、っていうことじゃないんでしょうか。9番、8番さんが言ってることだったら。あとは何かあるのかな。まあ、それぐらいか。まあ、なんで8番いきます、僕は。まあ、今日別に、どっち、今日本当に決めてほしいんで、ちょっと8番入れてほしいです。6番のプレイヤーが発言します。あのさ、7番、よく聞いとけ、7番。3番は最初に98っつったんだぞ。9番の地神を追うのか？もう完全に3番出現したんだぞ。そこ拾っとけ。マジで村ならしっかりしてくれ。100% 3番だから。先般拾うから俺が。これ3番村だったらもう俺が先般だからいいよ、もうそれで。7番。3番行こう。3番のあの出現はもう拾えねえよ。もう無理だよ。うん。98っつった時点でもう無理だ。うん。今さっき自分で。いや。これね、俺ね、もう、俺が残っても3番行くし、7番が残されても7番が8番行ったら終わりなんだよ。7番が残ったら絶対に3番行けよ。わかったか。これもう3番狼だから、もう 100%。もうあの出現はないわ、本当に。なんで98なのって思ったの。7番、本当に8番入れるな。うん。3番いけ。あの出現は痛い。本当に。いや、待てや、本当に。7番残ったらマジで8番いくんじゃねえのかって俺心配なんだけど。3番いけ。先般拾うから俺がもう絶対勝てっから3番入れたら。89なんて 100% ねえだろって思ったもん。無理だって。全プレイヤー。若者よ。面白いから延長するが。投票が終了しました。
追放されるプレイヤーは3番の遺言を発表してください。マジで僕の失言ですね。ごめんなさい。負けです。すいません。僕の失言です。98ないですね。4日目に関して、マジで正直あんま考えてなかったです。本当にすいません。ちょっと不快に思われた方いると思うんで、ブロックしてもらっても大丈夫です。本当にすいません。僕がマジで考えてなかったです。7番合ってたの？すいませんでした。以上です。夜が明けました。戦った男をね、神狼に気をつけ、神狼誠意を表して噛むぜ。狼としては怖かったぜ。7番の思考6。負けたら怒りそうだったぜ。チャットは打つのやめてな。3番も初心者見たらマジでやめてな。熱い戦い終わったぜ。もう4番がなんでこれ1釣るわ。1釣る要素は9釣ってろよ、初めからよ。初日に1釣る要素がダメなんだよ。9釣る要素よ、まず。次の日5番も危なかったし、俺がなんかね、7を便乗してね。昨夜は1名の方が亡くなりました。激闘激闘珍しかった。ラストバトル。6番か。